出た？ダメっすか？ダメ？チャンスよ。チャンスか？今日は早い？ゆるい。ふぐ。そっちは結構上げで魚がワンドに入った時にそうだったな。いつも手を動かん。向こうのは今日はずっとこっちだったんですか？あれは大体こうな白馬さんも間違いなくじゃん。もう今潮が右から左に流れ出したんで、下げ潮のラストチャンスでもしかしたら来るかもしれないですね。優しくなって優しくなって優しくなって行けたらいい。優しくなって優しくなって優しくなって抜けきらなかった昨日の後悔には卵をかけて食べるといい。抜けきらなかった今日の不安にこれでした卵をかけて食べるといい。ちょっとご飯とか昔は母さんが作ってくれただろう。割るだけでいい割るだけでいいから試してごらんよ。抜けきらなかった昨日の後悔には卵をかけて食べるといい。抜けきらなかった今日の不安には卵をかけて食べるといい。たまには誰かに作ってよもいい。優しできました。くなって優
時はスタートにバババババって道とか出ていったりとかするんですけど、うちの場合って結構、まあ、やる気があって活性がある人も道とごとひったくっていくような時にバーっていきます。出たら走るかな。でマダイとかだとちょっとスピードがまだ一回りが違うんで、力強くボンボンそういうのってバーって釣りを見て釣りをする、別なところで。あ、釣りはしない、見に行くだけ。ああ、やっぱりですよ。はい、野宮部です。はい、やっております。はい。はい、はい、わかりました。はい、ありがとうございます。大変ですね、4日間来ました。おお、熊本大好き。
あー楽しいな。で保育園児が今おやつ食べたり遊具で遊んだりしょるのをって笛吹いてここに一直並ばすのね。こういう感じね。はい、綺麗に並んでスタイル抜群よ。ちょっといいね熊本のチヌは。かっこいい、綺麗綺麗綺麗、ほんと艶がいい。あれはよかった、来てよかった。よいしょ。なかなか自分が磯に上がることはないんで息切れします。来てくれました。よかった。歌の喜んでくれるとですね、また明日も頑張れるんですよね。頑張って。ふと見上げた空、ちょっと曇ってた。そんな些細なことも自分の27が2つあって花は下にいっぱい隠れてると死ぬの味が狙えます。いい、どうぞ。お疲れ様でした。出ましたか。楽しかった。氷は捨ててあるけど逃がしました。今シーズンベスト以外は持って帰ることない。45度で47ぐらいの2、3枚。死ぬ？さっきは生かしてない。なんで？いやまた来年ですよ。だって死ぬの45でしょ？でかい来たんですけど知られたんですよ。いい流れです。何時頃です。揚げ潮入ってから。いや、当たり1時間上がって3分くらい。コツコツ当たりは。船何枚ぐらい釣れたんですか。メーターってどのくらい？あ？ 25ぐらい。金曜日子供連れてくるんだよ。結構浮いてました、魚は。あ、浮いてました、浮いてました。この島は大島の松の木の下っていう、ちょっと潮が早いんですけど、夕方時の味が狙えます。はい、じゃあどうぞ。
た。ちょっと待ってよー。はい、じゃあ4時処理でありがとうございました。どうも食べるの。